こんにちは、ペンの仕事道具店です。今日は最近買ったペンと、あとヘビロテしてるペンを紹介していきます。今日はボールペン3本と万年筆2本、シャーペン2本を紹介していきます。早速こちらのボールペン3本から紹介します。1本目はユニボール 1P ユニから税込み550円です。最近ね、どこ行くにも持ち運んでいる、めちゃめちゃ使ってるボールペンです。このポテッとしたね、シェイプが可愛いゲルインキのボールペンなんですけども、このね、ダイゴーのスグログというメモ帳と一緒に持ち運ぶのにいいサイズ感。で、メモ帳の中身はトゥードゥーリストになっていて、他の動画でね、紹介してるので、合わせてぜひチェックしてみてください。このクリップのところがね、パカパカ動くのがお気に入りのポイントの一つで、あの生地が厚めのバッグとか洋服のね、胸ポケットとかでもクリップ部分を破損することなく挟めます。で、私が愛用しているのは 0.38 ミリなんですけど、 0.5 ミリも販売されていて、で、あのユニポールなんでね、しっかりあのゲルインキで黒って発色してくれていて、書き心地もあのユニポールのままです。で、本体は丸っこくて手がちょっと滑るので長い間の筆記には向かないんですけど、持ち運びには本当に便利です。小さいメモ帳をポケットに入れて持ち歩きたい派なので、ポケットに入れてもね、歩行に邪魔にならないこのサイズ感が最高です。あと太いからか存在感もあってなくならないのもいいところです。次はジェットストリーム新3色ボールペン、こちらもユニから550円です。これは以前のね、動画のコメントでジェットストリームをおすすめしてもらい購入しました。よく使うね、ブラックを迷わずノックできるように飛び出したデザインになってます。ちょっとね、すごく残念なんですけど、買ってすぐにちょっと壊れちゃって、ノックしてもね、芯が固定されないんですよ。本体をこう緩めて他2色を押さえた状態で黒をノックしないと固定できなくて、ね、ちょっと残念だなぁという感じです。本体カラーとか太めのね、ボディも気に入っているので、あの使ってはいるんですけどね。ちなみによく使うブラックインクは約 70% 増量した長持ちリフィルが搭載されているらしいです。ジェットストリームのコンセプトは癖になる滑らかな書き味ということで、このね、滑らかさっていうのは新開発のインクとペン先部分の機構を工夫することで再現がされています。油性ボールペンって書き出しがね、ダマになったりとか、あの途中かすれてしまったりとか、硬い台の上で書くとね、ツルツルとペン先が滑る感覚があって苦手と感じる方も多いのかなと思うんですけど、これはすごく滑らかで書き込みしやすいです。でね、発色もかなりいいです。油性インクとは思えないぐらいしっかり黒が出ますね。インクもあの速乾性に優れているので、ババーっと急ぎで書いてる時も手でね、こすっちゃってインクが伸びるってこともなく、いい感じです。油性ボールペンのね、中で貴重なあの書き心地の良さのペンだと思うので、もしね、同じあの壊れ方した人いたら直し方ぜひ教えてください。3本目はパペットペンパンダハイタイドから275円です。可愛いでしょ、このパンダちゃん。ペン先は 0.8 ミリの油性のボールペンです。あんまりね、当店じゃ紹介してこなかったジャンルなんですけど、あの当店だとハイタイドさんの商品をね、いくつか取り扱っていて、メーカーの方とね、よく話すんですけど、このアイテム毎回勧められるんですよ。人気なんですよって。で、あの自分用に買いました。で、最近買ったアイテムっていうのは使い心地はこれからなので、あの良ければね、今後取り扱いしていく予定です。で、人気の理由がこんな感じで、ペン先をグッと押し込むとパンダの手足がね、パタパタと動きます。パタパタさせたくてね、グッと押し込むので、自然と筆圧はかなり高くなります。ただインクもね、油性の割にスルスルと出てきて、とても書きやすかったです。ずっと見てられますよね。次に万年筆を2本紹介します。3月末にね、万年筆デビューしてすごい勢いで沼ってます。1本目がレトロ万年筆過去から1650円です。万年筆デビュー時は選ぶ基準がね、デザインと価格でエイヤという感じで買ったこちらの万年筆なんですけど、他のね、カラバリもすごい良くて、あの色はね、随分悩んだんですが、まあ無難なホワイトにしました。で、これがもう本当に当たりで、めちゃめちゃ書きやすくて私は大好きです。
ペン先が本体に隠れているデザインなので、書いてる時にどっちの向きだっけなみたいな感じで見失っちゃうのが、まあ唯一ちょっと使いにくい点かなとは思います。で、気に入ってる点はこの細い線、万年筆って結構インクがドバドバ出るイメージだったんですけど、こういう細字タイプというのがあるらしくて、線が細くてね、カリカリという書き心地が好きです。カートリッジが2本ついてるので、買ったらすぐ使えるのもいい点かなと思います。で、万年筆でね、一言日記書いていて、アクセントになるような効果線とか塗りつぶしのね、が書ける細さが結構気に入ってます。旅先でこのペンで日記つけたいなと思って飛行機に乗せちゃって、後日インクがねダバダバに漏れてました。なので持ち歩く方はご注意ください。一応ね調べてみたんですけど、国産のね万年筆は品質的にインクが漏れることはほぼないらしいんですが、こちら海外製だったのと、私の持ち運び方みたいなのが悪かったのかなと思います。次はカベココレクションファウンテンペン EF カベコから4400円。こちらはユニボール 1P と同じぐらいね、小さいサイズの万年筆です。カベコシリーズは昔から知っていて憧れがありました。でね、日記がね1ヶ月続いたご褒美に購入することにしました。ボディのカラーは限定生産の青磁色っていうカラーです。ペン先のデザインも素敵ですよね。筆記時にはキャップを本体につけて長くなるので書きやすいです。ちなみにこのベースのデザインになっているのはカベコのスポーツというシリーズだそうで、サイトを調べればね、調べるほどいろんなスポーツのラインナップあって沼りそうだったので一旦引き返しました。で、キャップはねじって開ける式です。そしてペン先が EF 細字。このタイプはね、立てて持つのが正解らしいです。もともとね、ペンの持ち方的に立てて持ちがちだったのでちょうどいいかなという感じ。購入時にカートリッジが入っているのですぐに始めることができます。色味もね、いいんですよ。書き立てはね、こんな感じで濃くて明るい青って感じなんですけど、乾くとね、もう少し柔らかい印象に変わります。先ほど紹介したレトロ万年筆よりペン先がね、多分ちょっと硬いのかなと思います。カリカリという書き心地が強めで、自分がね万年筆使う前に想像していたインクの強弱があるような味のある感じとか、カリカリとした紙を引っかく感じっていうのが両方ねあって、ボールペンとは本当に全然違うなっていう書き心地を楽しむことができました。こちらのアイテムはね、気に入りすぎてすぐに発注したので、当店でもね、福岡の実店舗で少量ですが販売してます。いずれはね、オンラインショップでも販売していきたいなと思ってます。最後にシャーペンを2種類紹介していきます。個人的にね、あまりシャーペンを使わなくて、ただ文房具屋だしいろいろ見てみるかと最近買ったアイテムを2つ紹介します。1個目がシャープペンシル 1.3mm ステッドラーから1100円です。ステッドラーは製図用品を取り扱うドイツのね、文房具メーカーなんですけど、他のね、商品はスラーっとした細いシャーペン、製図用のシャーペンが多いんですが、これはね、コロンとした太いボディで、上から見ると緩やかなね、三角形で持ちやすいです。繰り出し式のね、消しゴムもついてます。偏見ですが、海外メーカーのね、シャーペンの消しゴムって消えにくそうなんですけど、これは柔らかくて消えやすそう。後ほどね、試してみようと思います。でね、ちゃんと最後までこれを戻してもなんですけど、5ミリぐらいね、飛び出しちゃう。1.3 ミリと太い芯のシャープペンシルのため、軽い筆圧で筆記することができ安定感があります。エルゴノミックコンセプトに基づき、三角軸と直径16ミリの太軸、滑り止め加工の施されたグリップゾーンが特徴です。筆圧がね強い方のためにペン先にクッション性を持たせ、芯が折れにくいようになっていますとのことでした。書き心地はね、シャーペンというより鉛筆に近いかなと思います。で、最初に入っている芯がかなり柔らかいタイプなので、書いてるとね、どんどん芯が削れていって、ペン軸をくるくるっと持ち直すことで芯の細いところとか太いところを選びながら使います。この感覚すごい懐かしい気持ち、鉛筆使ってた時代の気持ちになります。で、芯が柔らかいので濃さの強弱をねつけることができます。マークシートの記入以外にも絵を描くのにも良さそうだなと思いました。そして消しゴムの性能はどうでしょうか。シャーペンのね、消しゴムにありがちな硬くて紙を傷つけるだけの消しゴムとはね違って、ちゃんと消えるので使える消しゴムです。
最後はペンコバレットペンシルライトハイタイドから税込み770円。どちらのねカラーも良くて選びきれなかったので2色購入しちゃいました。クリアブラウンは中の気候が透けて見えます。ミントはね、あの見るだけでテンションが上がる、あの緑色私好きなんで、すごい好きなカラーでした。今まではねボールペンタイプがこちらの商品販売されてたんですけど、シャーペンタイプが新しく発売とのことで、キャップを外して逆側につけると筆記時に十分な長さになります。で、ね、キャップをつけたままノックできますよ。購入時には HB の芯が2本入っているそうです。お気に入りのね写真がもうある方はあのすぐ入れ替えちゃって良さそう。私はね特にないので入ってるものを使っていきます。なんかおすすめの写真あったら教えてください。もうね浦島太郎状態で何もわからないです、写真で。樹脂製のボディをはじめ各パーツを日本で製造しており、品質はもちろん使いやすさも優れたアイテムとのことで、シャーペンだしね持ち手の部分がプラスチックだと手が滑らないかなとか思ったんですけど、意外とね全然滑らず安定して書けます。なんか緩やかなねこの本体の曲線が手にフィットします。久しぶりにねシャーペン使ってみて、ボールペンのようなねはっきりした発色がないのは、まあ、物足りない感はねあるんですけど、記憶にあった時よりは芯がポキポキ折れたりしないし、ポキポキ軽やかな書き心地でいいなぁと思いました。で、改めて学校のようにね筆記用具に縛りがある環境が終わって、何でも自分のね好きなものが使える社会人最高だなと思いました。はい、ボツカットを添えての雑談です。今日は、動画の途中でも出てきたんですが、当店でね、こう、取り扱ってる商品と取り扱ってない商品についてなんですけど、当店はなるべくね、私がこう、実際使ってみて、あ、こりゃいいなって思ったものとか、私はあんまり使うシーンないんだけど、こういう仕事してる人にはすごく助かるかもとか、こういう家事、育児がある人にはすごくいいかもって思った、ものを取り扱うようにしています。なので今回のようにね購入品紹介兼、まあ、お気に入りの商品みたいな感じの紹介だと、購入品の方はまだ使いこなしていないので、全然なんだな、当店で取り扱いがない状態でこう紹介するんですけど、気に入ったらね数ヶ月後、早かったら1ヶ月後には当店に仕入れてね商品が載ってるので、昔の動画とかでこれは取り扱いがないんですって言ってても、意外と最近取り扱いがあるものは紹介した後使い込んですごい良かったんだなと思ってください。はい、商品の選定っていうのは結構気合い入れていて、まあ、もちろん気に入ったものを入れるとか、実際使って良かったものを入れるっていうのは一個あるんですけど、あまりにどこでも手に入るものとか、まあ、今回とかだとジェットストリームとかになるのかな、まあ、あんまり当店では取り扱っていなくて、まあ、ロフトとかねハンズとかで買えるじゃんっていうものは、まあ、そこで買っていただいて、で私のお店で買えるのはなんか、まあ、ハンズとかロフトにもきっとあるんだろうけど、こう売り場がちっちゃくて見つけられないようなものとか、そういうのをね、ピックアップしてみんなにこう情報としてお届けしたりとか、実際に当店でね販売して手に取るところまでサポートできたらなと思ってます。なのであまりにね有名なやつは販売リンクを紹介するだけという形で、他の店舗さんから買ってねみたいな紹介方法になってたりします。はい、今日の雑談もこの辺で終わりです。最後までご覧いただきありがとうございます。筆記用具は簡単に手が出せるアイテムかなと思うので、ぜひ気分転換に変えてみたらいかがでしょうか。またねー。